うすぐ出番だよ。レミ、ちょっと待って、衣装が入らなくて。どれどれ？ダメだ。もしかしてふわ太った？え？おみこしスターズ。ふわだどん。どんちゃんに小太郎くん。いつにも増してテンション低いな。どうしたのか？ラーメンを食べることを禁止にしたの。ちょっと太っちゃったから。全然太ってないどん。だよな。でもやっぱり最近食べ過ぎっていう自覚はあって、ライブ終わりのラーメン最高なんだよ。その気持ちわかるぜ。太鼓練習後のお好み焼き格別だもんな。遊んだ後の太鼓焼きは美味しすぎて涙が出るだ。あ、この香りは煮汁ラーメン全部マシマシの香り。いただきまーす。ちょっと待ったー。全然我慢できてないだ。危ない危ない。私一人じゃ我慢できないかもしれない。だったら俺たちが食べないようにやっててやるよ。完成だどん。二人ともありがとう。福引きであります。そういえば福引き券1枚だけ持ってたな。ヤマトにもらったどん。一等は世界旅行だって。行ってみたいどん。私回してもいい？結構くじ運あるんだ。任せたぜ。2等であります。惜しかったどん。あちゃー、ごめんね。2等でもすげえよ。景品はなんだ？カップラーメン1年分であります。ラーメン。しまった。早く隠すどん。でもどうやって？僕の中に入れるどん。その手があったか。あれ、ラーメンは？幻覚でも見たんじゃないか？なあどんちゃん。新しくラーメンの商売を始めたんだが、試食してみないか？ラーメン。こんなのラーメンじゃねえ。なんだったの？これはれっきとしたラーメンだ。ラーメンの偽物。生ぬるくてしょっぱくて甘ったるいお菓子だ。まずそうだどん。それはそれで食べてみたいけど、今は気分じゃないな。なんとかなったぜ。危なかったどん。お前ら。あ、無意識に行きつけのラーメン屋に来ちゃった。恐ろしい執念。おやふわちゃん、今日も食べていくかい？ラーメン。いつもひいきにしてくれてありがとうね。チャーシュー10枚おまけしてあげる。おまけの量がすごいだ。我慢だぞふわ。大将、いつものラーメン5倍増しで。5倍ラーメン1丁。早いどん。いただきます。ごちそうさま。食べるのも早い。食べちゃった。罪悪感が止められなくてごめんだどん。俺たちが不甲斐ないばっかりに。2人のせいじゃないよ。でもどうしよう、我慢なんてできないよ。好きなものを食べるのに我慢なんていらないどん。そうだよな。それに食べたら運動すればいいんだ。食べたら運動。あ、それだ。みんな盛り上がってる？今日はいつもより激しめに行くよ。ついてきてね。ラーメン食ったらライブ、いい考えだな。ノリノリだどん。みんなありがとう。そしてラーメンありがとう。今日のふわすっごく乗ってる。ランチはいかなる時もラーメンを愛せますか。包丁。コシのあるダンスだったな。僕もラーメンが食べたくなったどん。大将、ラーメン2つ。はい、お待ち。やっぱり早いの。やっほー。小太郎くんたちも来てたんだ。ルミ、フワ、ライブよかったぜ。かっこよかっただ。ありがとう。また見に来てね。大将、ラーメン大盛りで、私は普通盛り。えいえい。いただきまーす。動かした後のラーメン最高。食べ終わったら遊ぶと、遊び終わったらラーメン食べると、ラーメン食べたら遊んで、遊んだらラーメン食べて。無限ループの完成だな。ほどほどにしなよ、ふわ。分かってるよ、レミ。大将、大盛りおかわり。はいよ。ほんとに分か